皆さんこんにちは。いかがお過ごしでしょうか。私はここ2年でね6回ほどパリに行くことがあって、以前このパリを旅した経験を踏まえて、今後パリ行きを検討されている方にパリに行く前に知っておいた方がいい10のことという動画を投稿しました。まだねその動画をご覧になられていない方は概要欄にリンクを貼っておくので、ぜひそちらもご覧ください。そしてその動画でもね少しだけホテルに関して触れましたが、今日の動画では、パリ旅行でステイするのにおすすめなエリアとそのエリア別の特徴、そしてこれまで私がここ2年でステイした12のホテルのルームツアーとそのね実際にステイしてみてのレビューをしていこうと思います。はじめにお断りしておくと、パリはねセーヌ川を挟んで右岸と左岸に分かれていますが、私がステイしたホテルはね全て右岸のホテルとなります。理由はこの後本編でお話しします。この動画がね今後パリに行かれる方でホテル選びに迷われている方の少しでも参考になれば嬉しいです。それでは早速行ってみましょう。基本パリはねヨーロッパの中でもホテル代が高いんですけど、値段よりもまず優先したいのが治安で、観光スポットがね多く集まる中心部は比較的治安がいいのでおすすめだっていうお話はねしたことがあると思いますが、そのため価格は少し高めになります。その人気観光スポットへのアクセスが良くて結果的に中心地にステイするっていうことはね限られた時間で旅をしている私には時短ができてすごく助かりました。交通のアクセスとね治安など、その他もろもろを考慮すると、結局おすすめなのが1区、2区、8区、9区のエリアだっていう話はね以前したことがあると思いますが、今日はこの1区、2区、8区、9区それぞれのねエリアの特徴と実際に私がステイしたホテルのねルームツアーや朝ごはんの様子をレビューとともにお届けします。セーヌ川の北側に位置する1区はルーブル美術館やそのお隣のチュイルリー公園、それからモネの睡蓮の連作が展示されているオランジュリー美術館やルイ14世が幼少期を過ごしたパレロワイヤルなどがあるエリアで、徒歩で観光がしやすいエリアです。またパリの主要観光地に行きやすいメトロ1号線も通っています。それでは早速私がステイした1区のホテルを紹介します。こちらのホテルは一番最近行ったねパリ旅行でステイしましたが、ルーブル美術館が目の前でチュイルリー公園もすぐ横、そしてお買い物に便利なサントノーレ通りが1ブロック先というね本当に好立地です。またパリ市内のね主要観光地やおしゃれなブティックやヴィンテージストアも多くあるマレ地区にもね乗り換えなしで行けるメトロ1番線のチュイルリー公園が最寄りで、もう特に言うことがないぐらい満足なステイでした。何度もお話ししていますが、やはりこのエリアはねルーブル美術館やハイブランドのお店、高級レストランがね多く利便性の良さから他のパリのエリアに比べるとちょっとねお値段がお高めのホテルが多いですが、そんな中こちらのホテルはねこの界隈にしてはちょっとね比較的お値段が優しめのホテルです。
テルの内装自体は結構古く、ちょっとねリノベーションをしている感じもあまりしないんですが、清潔感はあって、特にね朝ごはんは素晴らしく、パーソナルオムレツを作っていただけることがとてもありがたかったです。先ほどご紹介した1区に隣接する2区は、かつてパリ証券取引所もあった金融の中心地で、銀行の本店が多く集まっているほか、お土産屋さんやスーパー、飲食店が多く、特に日本食を含むアジア系料理のお店が立ち並んでいます。そして空港までの直通バスのロワシーバス乗り場もあるので、このエリアのホテルを利用される方は多いと思います。またメトロのオペラ駅やピラミッド駅が最寄りであり、観光地へのアクセスも良好です。先ほどの1区に比べると全体的にねホテルの値段が優しめで、どこに行ってもねすぐ和食が恋しくなる私にとっては、日本食街がすぐ近くにあるということはねすごくポイントが高いです。このエリアの4つ星ホテルにしてはお値段がねお安めで、モノプリのスーパーがすぐ近くで便利で、交通手段は地下鉄3号線、7号線、8号線が走るオペラ駅と、7号線と14号線が走るピラミッド駅のちょうど中間地点にあって、動きやすいです。そしてちょっとね詳細は分かりませんが、日本の方が経営されている、もしくは経営されていたホテルなのかなという印象を受けました。というのがねホテルの部屋の案内が英語と日本語で書かれていました。パリではねかなり珍しいです。そしてねアメニティもね6したんで少しテンションが上がりました。こちらのホテルは去年ね私の母と妹とパリをね訪れた時に泊まりました。夏だったのでね3人で泊まれるお部屋がなかなか見つからなくて、やっと3人部屋を見つけて予約したホテルでした。今回紹介するホテルで唯一3つ星ホテルですが、しっかりリノベーションがしてあってね、内装はすごく綺麗でした。三つ星ホテルだなとちょっと唯一感じたのは動画を撮り忘れてしまったんですが、朝ごはんがしょぼかったです。しかしねオペラ界隈で清潔感と利便性を求めるなら、このホテルはね非常にコスパがいいと思います。お次は1区と2区に隣接する8区です。8区はコンコルド広場やパリ万博のために建てられ、現在は美術館になっているグランパレ、プチパレ、そして世界で最も美しい大通りの一つと言われるシャンゼリゼ通りや凱旋門があり、とにかく敷地が広いです。また8区はパリの黄金の三角地帯として知られ、ルイ・ヴィトンやディオール、セリーヌなどの大手メゾンが本店を構えています。エリアが広い分、探せば結構パリの中ではお手頃な値段のホテルもあって穴場だと思います。
ちらのホテルは内装が可愛らしく、何よりありがたかったのがトイレとお風呂が別々だったということです。ヨーロッパやアメリカではねまだまだ珍しいです。そして立地も良くて、オペラ座まではね徒歩5分で行けて、マドレーヌ寺院はすぐそこ、そしてメトロは8番線、12番線、14番線が通っているマドレーヌが最寄り駅です。ただね一つ言わせてもらうとすれば、4つ星ホテルの割にはね今回紹介したホテルの中ではちょっと一番朝ごはんがしょぼかったです。でもねホテルで朝ごはんを食べない方には申し分ないホテルです。こちらのホテルは今紹介したシャバネルホテルのね道を挟んで目の前にあるホテルで、飛行機のスケジュールがね変更になって急遽予約したホテルでした。お部屋は清潔感があり可愛らしかったんですが、バストイレがねとても狭かったという記憶がございます。でもね立地は先ほどのホテルと同じなのでとても便利です。こちらのホテルはデビットといったね初めてのパリでステイしたホテルで、エルメスの本店から近いという理由で予約しました。ロフトのお部屋をね選んだ記憶はございませんが、清掃が終わっているので早めにチェックインをさせてもらえて、その時にねいただいたお部屋でした。このホテルもねトイレとお風呂が別々で、そこは評価が高いポイントですね。ロケーションがサントノーレ通りから1ブロック入った通りにあるホテルで、フランス大統領のね官邸であるエリゼ宮がすぐ近くにあって、その関係でね常に警備員の方がたくさんいて、治安は守られている気がします。そしてね夜も静かです。こちらのホテルは人生初の一人旅でパリに行った時にね1週間ステイしたホテルで、場所はマドレーヌ寺院のすぐ近くで、この頃はね徒歩5分圏内ですぐエルメスのお店に向かえる場所にステイすることが多かったです。お部屋はというとね結構狭かった。でもねその毎日出歩いて帰って寝るだけだったので申し分なかったです。あとはロケーションがねオペラ界隈まで徒歩10分ぐらいで行けて、最寄りのねメトロの駅もすぐ近くて、立地はねすごく良かったです。
先ほど8区は広いというお話をしたんですけれども、このホテルはね同じ8区でも凱旋門寄りのエリアのホテルで徒歩1分でシャンゼリゼ通りにも出られます。でもねシャンゼリゼ通り沿いにあるホテルではないのでお部屋はね静かで快適でした。ホテルの前にはねモノプリという日用品や食料品を売るスーパーがあって、何かね突然必要なものがある時にはとても便利です。ホテルの内装は新しく清潔感があり、お部屋はね狭いんですけど、効率的にデザインされているのであまり狭さを感じませんでした。そして照明、空調がね全てお部屋に備え付けのね iPad でコントロールできるのでハイテクで快適なお部屋でした。ラストは先ほどご紹介した2区と8区に隣接する9区です。9区といえばオペラ座やギャラリー・ラファイエット、プランタンといった老舗百貨店やザラなどのファストファッションのお店が並んでいて、雨の日でもお買い物が楽しめます。またこのエリアには19世紀に作られた古き良きパリの面影を残すパッサージュ・ジョフロワもあります。こちらのホテルは今回紹介したホテルの中では比較的新しく清潔感があり、おしゃれなインテリアのホテルでした。地下鉄3番線、7番線、8番線が通っているオペラ駅までは徒歩6分、地下鉄8番線、12番線、14番線が通っているマドレーヌ駅までは徒歩4分とね、立地もよくすごく快適なホテルでした。ここから紹介するホテルは空港直結ホテルとベルサイユ宮殿があるイブリーヌ地方のホテルです。まずはシャルル・ド・ゴール空港第2ターミナル直結のシェラトンホテルです。とにかく安全で便利なので、次の日のフライトが早い方や深夜便で到着された方におすすめです。お値段は少し高めにはなりますが、このホテルのね便利なところは RER 線の駅がすぐ下にあって、パリ市内にも出やすいですし、その次の日のねフライトが早い時も空港直結ホテルなので安心です。個人的にはね滑走路を見ながらメイクをしたことが印象深かったです。パリ旅行中にベルサイユ宮殿を訪れる方もいらっしゃると思いますが、パリからの日帰りをされる方が多いと思います。しかしもし時間が取れるならばベルサイユ宮殿周辺に 1,2 泊されることをお勧めします。理由は宮殿周辺の街が可愛らしいことと、
パリに戻る時間を気にせず、一日ベルサイユ宮殿で過ごすことができることです。こちらのホテルはベルサイユ宮殿のね庭園に隣接していて、宮殿へのアクセスも良好です。そして宮殿周辺の街がね可愛らしく、その街までもね徒歩で行ける高立地なホテルです。でですね、予約した時は知らなかったんですけど、なんとこちらのホテルはね有名なベルサイユ条約の案が練られて、下書きがされたというね由緒あるホテルでした。そしてこのホテルはですね、敷地内に4つ星ホテルと5つ星ホテルの建物が別々にあって、今回ご紹介したのは5つ星ホテルのお部屋で、お庭が見えるサイドのお部屋にステイしました。ホテルのね裏に広がる草原が本当に美しくて、まるで絵画でした。以上が過去2年でね私がステイしたホテルと、おすすめのねエリアの紹介でした。過去2年でパリにはね6回しか行っていないのに、やたらとねステイしたホテルの数が多いのは、そのうちね2回が飛行機がちょっと急遽変更になってねパリに延泊する必要が出てきたり、ヨーロッパ旅行中にねエルメスのハンドバッグの抽選に当選して、急遽パリに戻ってきたりしたことが理由です。今回はねその右岸のホテルだらけで、左岸のホテルが1個もなくて、左岸方面でねホテルを探されている方には全く参考にならず、ちょっと申し訳ないんですけれども、やはりね何度かパリを訪れていると徐々に土地勘がついてくるもので、どうしてもねちょっと右岸にステイすることが多くなってしまいました。いつかね左岸の方にもステイしたいと思っているので、おすすめなホテルをねご存知の方はぜひコメント欄で教えてください。デビッドからは何かある？ Bonjour, fellow travelers. When choosing a hotel in Paris, first you'll need to decide what kind of experience you want to have. Are you planning a budget trip and just want a place to sleep and store your luggage? Or are you looking for more of a luxury experience to add to your Paris memories? There are many stylish boutique hotels in central Paris. We've stayed at a few 4-star hotels on the right bank, and they have all been pretty good. They've been clean, safe, and felt slightly upscale or a premium experience. Keep in mind that the rooms are small and the elevator is too. For first-time visitors, we recommend to look for hotels near the Louvre because of its convenient location and safety. There are a lot of uniquely designed small hotels in central Paris. I've really enjoyed all the hotels we stayed at, and I look forward to seeing some more soon.
I hope our room tour videos help you get a sense of what it's like. Bon voyage! 今回の動画はウガン縛りのホテル紹介でしたが、この動画が今後パリに行かれる方に少しでも参考になれば嬉しいです。それでは皆さん、この動画をここまでご覧いただきありがとうございます。良い一日をお過ごしください。バイバーイ。